30神を信じ、預言者を信じないだけで十分ですか？答え、いいえ。預言者を信じないが神の存在を信じるだけでは、神に対してイスラム教徒であるには十分ではありません。神が創造者であり、提供者であり、維持者であると信じながら、神の啓示を信じず、神の啓示を否定することは何を意味しますか？メッセンジャー。これはより大きな冒涜です。確かに、神の啓示を拒否する者ほど大きな罪はありません。全能の神はこう言われました。150彼らは真実を信じない者たちであり、我は不信者のために屈辱的な懲罰を用意している。151スーラ・アンニサ。神を信じながら預言者を信じない者は、まさに異教徒です。預言者の中の預言者を信じない者はみんな、神の啓示を否定したので神を信じない者である。したがって、ユダヤ人やキリスト教徒の中でも敬天の民が信じなかったのは、ムハンマド・ビン・アブドラの預言を信じなかったからである。神のご加護がありますように彼に平和を与えてください。それらは創造物の中で最悪のものです。6スーラとアルバイーナ。そして、彼らが地獄に入るという神の約束は真実です。だから、その約束は現実になったのです。14シュラ級、イスラム教徒救いは、神が創造者、提供者、命の与え物であるという人間の認識だけの問題ではなく、むしろ神の使者を信じることが必要です。したがって、神の存在を信じ、預言者を信じないだけでは不十分であり、神は崇拝され、すべての神の使者に対する信仰が満たされなければならないため、召使いは復活の日に神にとって役に立たないのです。もし神の存在への信仰が十分であれば、神は使者を使わすことも、神の書物を明らかにすることもなかったでしょう。なぜなら、すべての人間は正徳まとに神を知っているからです。あなたを創造し、あなたを導き、あなたに備えを与えた神は、神の使者や預言者を通して定められた通り、崇拝に値する唯一のお方です。人はすべての預言者とその印象であるムハンマド・ビン・アブドラを信じなければなりません。神が彼を祝福し、彼に平安を与えてくださいますように。31、全能の神への服従の現れは何ですか？言い換えれば、自分が神に対して完全に身を委ねたイスラム教徒であることを、どうやって知ることができるのでしょうか？答え、全能の神への服従の印は4つあります。第一に、人生の大きなことも小さなこともすべて神に仕えることです。全能者はこう言われました。言ってください。確かに、私の祈りと犠牲と私の生と死は、世界の主である神のものです。162神には兄の権利もありません。そして、私はその命令を受け、イスラム教徒の最初のものとなる。163スーラアルアンアム。私の祈り、私の儀式、私の生、そして私の死は、世界の主である神のものです。私の行うことはすべて神のためであり、すべての行為における神への奉仕であり、これらは神への服従の最初の現れであり、印です。あなたが神に完全に身を委ねていることを示す第二の印、それは神の命令に従い、神が禁じたことを避けることです。私たちの主、主に栄光あれ、と仰せられました。聞いている間は、身から目を背けてはいけません。20シュレアートエールアンフー、ザ。そして全能の神は言われた。おう、信じた者よ、皆一緒に平和に入りなさい。208スーラアルバから。平和において、つまりイスラムにおいて、皆さん、平和に入りましょう。つまり、神が命じられたことはすべて守り、神が禁じたことは避けてください。神はコーランの中で何かをするように私に命じました。あるいは彼の預言者のスンナの中で何かをするようにと命じました。神が彼を祝福し、彼に平安を与えてくださいますように。神は私が控えるべき何かをすることを禁じました。これは完全な行為だからです。神への服従と服従。神への服従の3番目の印は、次の通りです。私たちは神が制定されたものの仲裁に服従するので、神の律法に満足し、それを受け入れます。私たちはクルアーンと預言者ムハンマドのスンナにあるすべての神聖な法律を受け入れます。神が彼を祝福し、平安を与えてくださいますように。神はご自身の創造物にとって何が正しいかを知っているからです。そして全能の神はこう言われました。
そして誰が神より裁きにおいて優れているのか。50スーラールマイダ。神は、この世とあの世で人々にとって何が最善かを知っているお方です。神の律法を適用すると人々は清められ、安全に暮らせるようになります。全能の神はこう言われました。そして我は、神の許可に従うこと以外に、いかなる使者も使わさなかった。64スーラーアンニサ。神が使者を使わされたのは、私たちが彼らの律法を放棄して他人の律法に頼るようにするためではありません。そして全能の神はこう言われる。しかし、いいえ、あなたの主に誓って、彼らの間で争われていることについて彼らがあなたに裁かせるまでは彼らは信じないだろう。そうすれば彼らはあなたが裁いたことに何の当惑も覚えず、完全に服従するだろう。65スーラ女性。神の法への服従はイスラム教への服従の印の一つであるため、神が制定したものには完全に服従しなければなりません。全能の神への服従の4番目の印は、神の運命への服従です。すべては全能の神の知恵によって定められており、従ってイスラム教徒はすべての運命において、善にも悪にも神に服従します。イスラム教徒に良いことが降りかかった場合、彼は感謝し、逆境が降りかかった場合、彼は忍耐強くなります。あらゆる苦難は、知恵と義務の問題です。すべては全能の神の命令に従っています。健康も病気も、富も貧困も、すべては神の命令と知恵に従っており、イスラム教徒は命令に満足しなければなりません。それを大切にしてくださるのは神様だからです。私たちの主、栄光あれ、と仰せられました。確かに、私たちはすべてを法令によって創造しました。49スーラーアルカマル。そして全能の神はこう言われた。神が私たちに定められたこと以外、私たちには何も起こらないと言いなさい。51スーラトアルタウバ。神が私たちに定められたこと以外には、私たちには何も起こりません。そして全能の神はこう言われました。神の許しがない限り、魂が死ぬことはない。145スーラアルイムラン。起源は神が決めます。宇宙で起こるすべてのこと、世界で動くすべての原子、そして起こるすべての出来事は、神の知識、神の意志、神の裁量、神の知恵、そして神の力によって起こります。私たちの主、彼に栄光あれ、こう言われました。そして彼はすべてを創造し、正確な決意を持ってそれを定めました。2スーラアルフルカン。彼に栄光あれ、彼はすべてを創造し、すべてを運命づけました。そして彼が望んだことは行われ、彼が行わなかったものは行われません。イスラム教徒として、私は全能の神のすべての法令に従う必要があります。こうして人は神に対してイスラム教徒となり、魂は静まり、心は安心し、自分の存在目的を知ることになる。最後に、イスラム教に改宗するにはどうすればよいですか？イスラム教は全人類のための神の宗教であり、全能の神は、確かに、神の宗教はイスラム教である、と言いました。19スーラアルイムラン。イスラム教は、神が他の宗教を受け入れない宗教です。そして、イスラム教以外の宗教を求める者は、決して受け入れられず、来世では敗者の一人となるでしょう。85スーラアルイムラン。したがって、すべての仏教徒も非仏教徒もイスラム教を受け入れなければなりません。イスラム教では、地獄の火からの救いと神の満足と楽園を勝ち取ること。イスラム教に入ることは最大の祝福の一つであり、実際、それはあなたの存在において最も偉大で最も重要なことです。イスラム教は、その現実において、自然、理性、そしてすべての預言者の宗教への回帰です。イスラム教に入るのは簡単で、儀式や正式な手続きは必要なく、次のように2つのシャハーダを発音するだけで済みます。私は神以外に神は存在しないことを証し、ムハンマドが神の使徒であることを証します。こうして彼はイスラム教徒になった。それから彼はイスラム教の修行を始めます。新しいイスラム教徒がイスラム教の実践方法を学べるように、自分の言語に応じてイスラムハウスのウェブサイトに従うことをお勧めします。